2023年11月10日、2014年からロシアに不当に実効支配されている南部のクリミア半島周辺の黒海上において、ロシア軍の小型揚陸艦2隻をドローンによって攻撃したとして、ウクライナ軍が動画を公開したよ。ウクライナ側の発表によると、この2隻の小型揚陸艦にはロシア海軍兵部隊の兵員と車両が乗せられていたとされているが、使用されたドローンは飛行型か水上型であるかについてなど詳細の発表まだないな。また、この件に関してロシア側からのコメントは、11月11日時点では特に出されていないぜ。そうだね。さて今回はロシア軍がウクライナ軍のドローンに苦戦している件について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。クリミア半島についてはウクライナのゼレンスキー大統領がロシアから奪還することを宣言していて、6月初旬から東部ドネツク州や南部ザポリージャ州で始まったウクライナ軍の反転攻勢作戦においても、最終的な目標はロシア本土からクリミア半島への補給路を遮断した上で奪還することにあるとみられ、先月は特殊部隊がクリミア半島に上陸してロシア軍守備部隊を攻撃したほか、巡航ミサイルやドローンなどによって航空基地や兵站貯蔵施設、あるいはロシア軍では最新鋭の防空ミサイルシステム S-400 を破壊するなど、ウクライナ軍の動きが活発化しているよ。また、クリミア半島はウクライナ南部ヘルソン州に展開しているロシア軍部隊への補給拠点にもなっているほか、昨年から続いているウクライナ各都市の民間施設やインフラへの攻撃に使用している長射程ミサイルの発射拠点でもあるため、ウクライナ軍は同半島を攻撃し奪還することで民間人への攻撃を低減させたいとの思惑もあるんだろうな。その中で、ロシア海軍の黒海艦隊では同艦隊に所属する揚陸艦を用いて兵員や戦闘車両の補充を行っているだけでなく、長射程の巡航ミサイルをクリミア半島に運搬しているとウクライナ軍は見ており、黒海艦隊の揚陸艦は重要な攻撃目標として、飛行ドローンや水上ドローンによる攻撃を強化しているぜ。ここ最近のウクライナ軍では、イギリスとフランスから供与された航空機から発射され射程距離 250km とされる、空対地巡航ミサイルストームシャドウ SCALPEG や、ウクライナ自身が開発した地対艦巡航ミサイルネプチューンなどによる、攻撃による戦果が SNS 上に投稿された動画や画像によって喧伝されているほか、ドローンによる戦果も拡大していることが報じられているのであるが、特にドローンの活用に関してはクリミア半島に限らず、各戦線においてその成果が伝えられているよね。特にこのところウクライナ軍が活発な動きを見せているのが、南部ヘルソン州のドニプロ川東岸への渡河であり、これまでのところ州都のヘルソン市にあって現在は通行不能となっているアントニフスキー橋のたもとにある東岸のダチという集落への渡河と、その上流にあってこれもまた通行不能となっている鉄道橋付近から東岸のキシュチャニフカ付近とキステプネ付近の2カ所、そしてさらに上流の西岸チャヒンカから東岸クリンキーへ、ウクライナ軍が渡河していることが確認されていて、これらの各地点では東岸に展開しているロシア軍からの反撃を受けている模様ではあるんだけど、渡河を中止して撤退したとはされておらず、11月10日時点で渡河地点を確保していることが伝えられているよ。これに関してロシア側の軍事ブログ NGP ラズベドカは、ドニプロ川を渡河しているウクライナ軍について、ウクライナ軍が飛行させているドローンについては何の制限も受けておらず、ウクライナ軍が自由に飛行させているとしてロシア軍による電波妨害などのドローンに対するソフトキル攻撃が成功しておらず、ウクライナ軍が思うままにドローンを活用していることを指摘して、クリンキーの周辺では、中国製ドローンのマビックが砲兵部隊の目として存在しているために正確な砲撃が実施されていて、ロシア軍はまるで地雷原に迷い込んだかのように身動きが取れなくなっていると主張して、ロシア軍がウクライナ軍のドローンの飛行を阻止することができず、渡河したウクライナ軍が現時点で小規模であることを楽観視すべきではないとの警鐘を発したぜ。さらに NGP ラズベドカは、ロシア軍は多くの電子専用装備を持っているはずであり、ドニプロ川東岸においてもそれらは機能しているはずであるにもかかわらず、ウクライナ軍が運用しているマビックや様々な、
FPV ファーストパーソン11人称視点タイプのドローンが飛び回っていると指摘した上で、ウクライナ軍は少しずつ東岸に兵力を渡して拠点を拡大させることに成功しているが、ロシア軍はそれを阻止することができていない。ウクライナ軍は西岸から東岸にケーブルを張り、東岸に溶かした兵士たちそのロープを利用したボートによる補給で兵站を賄っているが、ロシア軍はそれを阻止することができていないなどと指摘した上で、西岸にはウクライナ軍の戦車などの装甲戦闘車両の活動が活発化しているのみならず、榴弾砲や多連装ロケット砲システムマースなども東岸に向けて前進しつつあり、その理由は推測するまでもなく、いずれ近いうちに本格的な渡河作戦が実施されるものとみなければならないと記しているな。6月、ウクライナ軍がドニプロ川左岸に強力な電波妨害装置をいくつも展開していると伝えられているんだけど、これは、幅 20km 弱の範囲に、爆薬を積んだロシア側の FPV ドローン無人機が安定して活動できず、かつウクライナ側のドローンは活動できる区域を作り出すためだったんだ。このクリンキーにおけるウクライナ軍のドローン運用については、元アメリカ防契約管理局 DCMA 品質監査官のトレント・テレンコ氏が、ウクライナ軍は渡河作戦にあたり、移動可能で強力なドローンの通信に使われる電波を妨害する機材を複数投入するとともに、これらの妨害機器の干渉を受けない周波数帯域を使う大型の FPV ドローンを使用したとした上で、それに並行して、ウクライナ軍は FPV ドローンや有人航空機などによってロシア軍の電波妨害装置を探索しては破壊することを繰り返ししたため、ロシア軍はウクライナ軍のドローンがドニプロ川上空を越えて東岸地域を飛行することを妨害できなくなっていったと述べて、ウクライナ軍がロシア軍の電波妨害装置を精密攻撃で破壊したことを示す動画や画像などの視覚的な証拠はいくつもあるとしているよ。ロシア軍で運用されている GPS 妨害装置として知られているものに、西側諸国からウクライナ軍に供与されている各種の GPS 誘導弾への信号妨害や、徘徊型ドローンなどを誘導することが可能とされる電子戦システムポール21があるな。このポール21はアンテナと強力な電波信号発生器を持ち、この電波信号発生器から発せられる電波信号は、ドローンや巡航ミサイル、そしてアメリカ軍の統合直接攻撃弾 JDAM のような GPS 誘導による精密誘導爆弾が、GPS 電波回線を利用することを妨害でき、そのカバー範囲は半径 24km ほどとされているね。ロシア軍ではこのポール21をウクライナの占領地への配備を進めているとされ、6月初旬から開始されたウクライナ軍の反転攻勢作戦が期待していることの理由の一つであるとも、ドネツク州アウディーユカで攻勢出る際にも大規模な電波妨害が実施されたとも言われているぜ。しかしながらこのポール21は、その妨害電波が届く範囲にある全ての GPS 誘導兵器を無力化してしまうため、配置した地点の半径 24km 以内ではロシア軍も GPS 誘導兵器などを使用できないらしい。うんうん。そのため、ロシア軍が GPS 誘導兵器を使用する際には妨害電波を発信することができず、そのタイミングをウクライナ軍に狙われ破壊されている可能性が指摘され、2022年2月24日に侵略が始まって以来、ロシア軍はポール21を50機近く失ったとする情報もあり、ドニプロ川東岸でウクライナ軍のドローンが自由自在に飛行しているのは、ロシア軍が保有するポール21の在庫が枯渇して配備できないためではないかとの見方も出ているよね。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。